ワン、ツー、スリーって言わないけどね、電流ヒーバーなんかで、だからあのスイッチオンって言うからさ、うん、スイッチオン、ワン、ツー、スリー、あ、じゃあ、止まんなくなるからやめよう。はい、お待たせいたしました。お待たせしすぎたかもしれません。3月21日以来の開催でございましてね、もうね、このね、カンダットマイクね、今回の騒動でね、年内は無理なんじゃないかなと思ってたんです、うん、ところがね、とある方から今度いつやるのってお声かけていただいてね、それが大変に嬉しかったんですけどね。まあただあの本当に皆さんね、よくこういう状況下でご無事でお集まりで、もうそれが何よりかなと思ってね、やっぱりあのイベントごとって本当いろんな方のね、一人一人の思いっていうのがね、集まって初めて大きなことができるんだなっていうのをね、改めて思い知らされた、まあ、そんな年でしたけど、ただまだまだね、感染者の方っていうのがね、100人超えとかの状況なんで、本当に油断をね、できない状態で、どうぞ皆さんね、くれぐれも今後ともお体にだけはお気をつけいただいて、珍しくまともな MC ができたところでこの曲から聴いてください。突っ張ることが男のたった一つの勲章だって、この胸に信じて生きてきた。泣きたくなるような辛い時もあるけど、いつも俺たち頑張ってきた。時の重さに流されそうになった時でも、歯を食いしばり耐えてきた。ガキの頃路地裏で見た勝負だって、この胸に信じて生きてきた。氷のように冷たい世間の壁がいつも遮る俺たちの前を、最近ね、またこの曲ね、ラジオから頻繁に耳にするようになりましてね。日テレでドラマあったんですよ。なんでも今日から俺はっていうね、映画とかドラマがあって、その主題歌として使われてるんだそうで、でね、もっと驚いたのがね、この曲なんかね、学校行事でね、歌われてるっていうんですよ。
だ学生さんたち意味分かってんのかなと思って担任の先生の趣味だよね、間違いなくね。だってさ、当時ね、この曲歌いながらさ、島大輔とかさ、杉本哲太とかさ、矢吹薫とかリサとかさ、ザ・クレイジーライダー、横浜銀杯、ローリングスペシャルなんてシールをさ、完璧に筆箱のことね、それにベタベタ貼って、薄っぺらいカバンにベタベタ貼ってるだけでもう先生たちから目つけられて不良扱いされてね。まあでもこの曲、1981年のリリースで、で、確か天まで上がれっていうね、あのドラマのね、主題歌だったかなと記憶してるんですけどね。でももうかれこれ40年ぐらいなんですよね。だから40年ぐらい前のね、なんかって思ったけど、そうだわ。そうだわ。それぐらい前のね、40年ぐらい前の曲がね、もう一回流行ってみたりね。天まで上がれってどんな曲？石田哲夫さんが出て主演で、で、坂上忍さんが子役で、で、あと柴田恭兵さんとかもオールスターキャストですよね。うん、でね、まあだから40年前ぐらいの曲が流行ってみたりね、100年ぐらい前の疫病がまたね流行りだしてみたりね、もうほとんど病気でちょべりばーって感じなんですけども、ちょべりばーは、ただね、この曲散々ね、めちゃイケで相撲取りにやられるときいつも流れるのよ。数取り団ね。そうそうそう、はいはいはい、あの人も岸田も銀杯フリークだったからね。そうそうそう。でね、実は2曲目ね、用意してた曲があったんですけど、ちょっとまあこれだけセッキーさんのお知り合いがね、今日ね、いらしてくれたんで、ちょっと曲目を変更いたしまして、予定外の曲をやってみようかなと。実は、ね、今年のね、1月にタイトルも決まってないで、できたばっかりの曲っていうことで発表したんですけど、やっとタイトルが決まりまして、神田烈風セキシンダーカッコカリっていう一応それで、でそれでちょっとそういう歌があるんでね、まあ、本日せっかくの機会なんで予定を変更してこちらを聴いていただく、ないよね。そんな時聞いてよ俺の歌を。 16 ビートはふるさとのララバイ、道の彼方へ旅に出ようぜ。常識で溺れた大人たちに混ざるくらいなら上等さ。 Oh yeah、 SE かけはあい、まだまだ突っ走る。 SE かけはあい、ゴールは無限大。イカれた弾けるロケンローラー石碑書色恋沙汰には弱いけど、明日に向かうぜ。退屈で固めた冷めたやつらと生きるくらいなら一人きりで上等さ。 Oh yeah、 SE かけはあい、枯れちまうその前に。血ならせ生かしたミドルのブラックスター石碑書。 SE かけはあい、魂の音符なら。 SE かけはあい、ダサくでもダサくない。キャピタルシティをぶち切る石
セキシ。じゃあ最後みんなです。 SEKKY いきまーす。ということで、オリジナル曲なんでございますがね、オリジナル曲というと、まあ、皆さん多分、すっかり忘れてらっしゃるかなと思うんですがね、なんて言ったって3月21日以来のことでね、もう忘却の彼方かなと思うんですけど、私ですね、2020年の6月5日、50歳の誕生日を迎えるまでに、ありがとうございます。それまでに、なんとか200曲目まで書き上げるというお話をね、ここでしたかと思うんですが、なんとそのお約束がですね、実はとうとうなんと満を持して守られませんでした。6月5日をね、3日ほど過ぎました。6月の8日にようやく200曲目を書き上げることができまして、で本日は特別バージョンでございます。私の200曲記念を祝しましてですね、200曲完成記念ね、祝しまして、でこちらではメドレーっていうのは1曲って数えるっていう、そういうルールがあるんで、私のオリジナル曲第1曲目から200曲目までをですね、メドレーで聴いていただいて、もうそれがですね、終わるまで誰もこっから出ちゃなんでということをですね、やってみようかなと。え、マジで思ったんですけど、やんない。それやるとね、なんかだんだんみんな飽きてきて、曲聴いてくれなくなるどころか、口まで聴いてくれなくなるんじゃないかなと思って、今日はですね、記念すべき200曲目、それだけをね、歌わせていただいて、まあ、次の方と交代しようかなと思ってまして、記念すべき200曲目のタイトルが最高のご馳走という曲でございます。雨に打たれてた、片つむりが俺
ちいかま残しといてね、はい、そこはもうまだあるよ、小さな殻を抜け出したのは50回目のバースデー届けてくれたワインが飲み頃な眠る月見て乾杯。50回目のバスで届けてくれたワインが飲み頃な眠る星見て乾杯。ありがとうございました。DJ ジョンでした。後半へ続く。じゃあ次、ノンさん。お、早いね今日。お